今こそ食べよう北海道。北海道では道内の生産者飲食店の方々を道民みんなで応援する今こそ食べよう北海道キャンペーンを実施しています。私たちプラス汁飯は北海道の宿根と呼ばれ、多種多様な農水産物や加工品にあふれた魅力ある地域です。汁飯で収穫される農産物は生活に欠かせない食材はもちろん、ゆり根などの珍しい食材も多く、バラエティ豊かなところが特徴です。水産物だと、おこげや、ホタテやタコ、ウルビラでは、タラやアジト、そして、アンコウ、ブリなどが取れます。地元で採れる新鮮な農産物や海産物から作られる加工品は、食材の味がぎっしり詰まった一品です。ベーコンなどの畜産加工品、チーズやアイスクリームなどの乳製品、地元産の果実から作られるワインや果実酒、こだわりの地ビール、日本酒、ジンなど様々な加工品が作られています。それではこのしりべしの魅力的な食材たちを使って、誰でも簡単に作れるしりべしゆりねカレーとしりべし煮込みを作っていきたいと思います。せーの、はい、では早速カレーと鍋を作っていきます。調理パートどうぞ。これ剥がすだけで、こういうバンバンで、いけるからね。ゆりね甘くて美味しい。シンプルにうまい。ごちそうさまでした。みんなで道産食品を選び、ハッシュタグ今こそ食べよう北海道をつけて、ぜひ SNS に投稿してください。みんなで食べて北海道を元気にしていきましょう。今こそ食べよう北海道。